どうも、クーニンです。プロスピー3日目、今日もですね、リアタイやっていきたいと思うんですけども、前回僕が初めてリアタイの動画を上げたところですね、皆さんからいろんなコメントをいただきまして、めちゃくちゃいい金言がありました。プロスピーでリアル対戦で勝ちたかったら、インコースばっかり投げなさいと。アウトコースはいらない、インコースだけで勝負した方が勝ちやすいよというアドバイスをいただきましたので、実際本当にそれで勝てるかどうかを今日は検証してみたいと思います。で、現在僕はですね、ついにブロンズランクにレベルアップしまして、20勝21敗と、これね、勝てばね、勝率5割復帰なんですよ、初の。なのでね、絶対勝ちたいところ、浜口投手でいきたいと思います。果たしてインコースだけで勝てるのかどうか。めっちゃくちゃ勝てそうな感じのこの戦績ですね。向こう、松井選手がいるよ。やべえな、向こうカードがすごい。じゃあこれお願いしますわ、出てきますね。今後はね、ちょっとあんまりこうスタンプ使わないで、煽りになっちゃうみたいなんで、すいません。前回はいきなし山田選手のジャパンだよ。しかもこんなすげえすげえオッズじゃん。これでいけるか。じゃあまずは初球まっすぐ、おお、決まりましたね。じゃあスライダーでインハイいきますよ。ちょっとね、間合いをじらしてから投げます。ダメ、ボールデッドボール当てないから、デッドボール当てないから OK です。もう一回じらしてスライダー、よし、いいとこかな。高めの変化球は決まりません。振らないな。もう一球インコース、インハイにまっすぐ、高めストライクになります。振ってこないな。逆に振らないとデータが来ないから怖いな。カーブでいきます。変化球で空振りを取ります。まずはワンアウト三振で取りましたよ。さあ、これ S の坂本さんか。僕は D ですからね。これもインハイまっすぐ。これちょっとね、じらし気味に投げてるのがね、もしかしたらいいのかもしれないです。一回ね、僕もじらしながら投げられて、すごく嫌だったんで、ある程度コースをしっかり狙いながら、じらしながら投げていきますよ。インコースバットが回ります。ノーボール。確かに空振りしてるな。ちょっと一球ここで、遅い球を見せておきましょう。外してくるのか。入ったらラッキーぐらいで。あ、打ってくれた、打ってくれた。で、この辺りで、ちょっと上に表示を合わせると仮定して、ベースピッチ。いや、おっと、危ねえ危ねえ、ついてこられましたね。ただこの劣勢の中よく頑張ってるんじゃないでしょうかね。150キロってめっちゃ速くもないですからね。インローでいこう。今度インローから。おった、抑えちゃいましたね。ほとんどインコースのまっすぐしか投げてないですけど、三者凡退で抑えるという、ありがとうございます。皆さんのアドバイスのおかげで勝てております。で、バッティングの方はですね、皆さんから強振の方がいいっていうアドバイスいただきましたので、追い込まれるまで強振でいきます。結構速く見える。めっちゃ急車あるな。これ球種が多いな。柳投手めっちゃいいな、球種すごい。あ、ダメだ、やっぱ強振難しいな。でも続けて強振いきますよ。簡単に言ってしまいました、ね、いい感じ。定位置めっちゃいい当たりだったけどな。気持ち的なヒットちょっと待って、次のバッターが松井さんで、その次が張本さん出てたよ。いけっか、これここはボール気味に1球いきましょうか。ベストピッチ出た、めっちゃいいとこ行くな。怖っ、このバッター、やべ、あー、いや、ラッキー、逆にラッキー。さあ、ここでフォークボールを1球見せていきましょう。まあインコースですよ、全部 OK。ボール球振ってくれた。かなりいいね。お、張本さん。またインローのボール気味に1球。
ベストピッチ。インコース詰まりました。オッケー。バッターボックス。ちょっとね、コントロールがアバウトだからボール投げたいけど今も入ってましたね。この回の浜口、コントロール怖えな。スライダーいきます。2杯スライダー、はい、そうですよね。よしよし、これはまっすぐ待ってるね。でカーブ、ボール気味にいきます。おお、おお、完全まっすぐ待ちだな。これじゃあちょっとフォークボールを卒下に行きましょう。これはね、これまっすぐで決まる流れのやつだな。じらしてからのクロスファイヤー、いけ。おお、本当に抑えた、本当に抑えたよ。完璧じゃないか。ただこちらも完璧にやられているからな。打たないとちょっと強心アドバイスもものにしないと。ジャイアンツ得点に動きはありません。おっとどうだ、全然ダメだ。集中集中。うわっ、ラッキー。よっしゃ、よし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 。ちょっとこれバントいきますね。レアードか変えたいけどな。グラシアのバントってきついから強心するやっぱり。早いな、まっすぐ。カーブ来い、カーブ、カーブ系来い。そうですね。あー、ダメだ、ダメだ、ダメだ。やっぱ反応打ちの方が打てる気するな、やっぱり。ちょっとね、投げた瞬間にカーソル動かすというね、反応打ちでいきますね。集中集中。なるほど、さあバッターは何を待っているか。危ねえ、今スイングするわけだ。オッケー、見えてる見えてる。体がこうなんか反応してる感じがする。カットボールか。確かにキレがいいように感じますね。まっすぐ来い。あ、ダメダメ。あ、よしよしよし。ちょっと待って、今遅すぎでしょ、足が。これはちょっと強振やめたいけど、みんなのアドバイスのまま強振でいく。ぜひ試合を決めてほしいですね。よし、まっすぐ狙いかな、これは。集中だな、集中。これが2球目。あー、すいません、皆さん、皆さんのアドバイスをものにできなかったけれど、1アンド打ちましたから。このワナはね、抑えればこっちの優勢勝ちですけど、まあ、そこは狙わずにね、しっかりいきます。まず、ちょっとピッチャーはさすがにね、ピッチャー変えます。ちょっとね、僕が好きな投手を使いますね。東投手がめっちゃ好きなんですよ。球が速いのがやっぱいいですね。使いやすい。さてと、ただ劣勢だな、すごい。ちょっとボール気味にまっすぐをまた行きますよ。ベストピッチ。よし、球速が出てる。これ1球、間合いを挟む牽制を入れてね。バントは多分ないから、もうフォークボールで誘う。やばい、やばい、やばい、やばい。助かったー。これはね、もう完全にね、インハイまっすぐボール気味ですよ。よーし、すげえね、マジで。インコース攻め、すごい抑えてる。アウトコースまだ1球も投げてない。どんな心境なの、どんな気持ち今、バッター。インフィールド、これも抑えちゃった。これ抑えればもう僕の勝ちが確定するというところで、フォークボールを外にボール気味に、あ、外でインコースに、あ、やばい、やばい、はい、オッケー、外れる分にオッケー。でここでもう一回スライダーでね、誘うというね。オッケーオッケーオッケー。でもまっすぐにね、かなり意識があると思うんで、そこをね、愚直についていきますよ。よし、完全にもう見えてない。これでもうまっすぐボール気味投げたら振っちゃうでしょ。ベストピッチ来い。あー、ちょっとボールすぎた。球速はちょっと出なくなってるな、怖いな。あ、ちょっと待って待って、決まってない決まってない、やばい。これはよーし、最後はフォークを抑えた。これでもう僕の優勢勝ちは多分ヒット打ってるんで決定してるんですけど、
攻めていくよ。ただこれはねバントだね。これバントでいきますね。これバントします。加山さんも出てきましたね。加山さんとは一回焼肉ここからね沖田の店でお肉食べたんですけども、ものすごくいい人でしたね。ただそんな方からバント決める、ダメだ。このバントは空振りになります。構えておこうかな。バントしました。ダメだ、すぎるバントが。やめる、強襲もやめる。よし、まっすぐかな。まっすぐぐらいでいこう。集中。危ねえ危ねえ、まっすぐでないっつって振るんじゃないよそれを。やばいやばい、集中。よし、危ねえ、よく見切った今。危ねえ、ちょっとこのスライダーっぽいの来いよ。スライダーっぽいのめっちゃ四隅使うな。あー、スライダーを狙ってただけに手が出てしまった。よし、強振だ。ここはなおもチャンスは続きます。まあ今度こそここで決めたいですね。これちょっと、ね、真ん中にシットあるな。次が2球目。よし、止まった今。これまっすぐ投げたいよ俺、まっすぐ投げたいよ。あー、フォークか。集中集中。あ、もう振っちゃダメそれ。強振をやめさせていただきます。よっしゃあ、フルカウント。やべ、ゲッツか。うわー、ゲッツ。ただね、優勢勝ちでした。いやー、ちょっと打って勝ちたかったですけども、結果的にですね、皆さんのアドバイスのおかげにですね、インコース攻めで勝てました。ブロンズでしかも勝率5割に復帰したリアタイ動画でした。ありがとうございました。